2016年の1月の4日、晴れです。本日はもう1月の4日から武雄図書館でセミナーがあり、今終わりました。で、武雄神社の方に今から参拝、初詣の参拝に行きたいと思います。1月の4日というだけあって参拝者は多いですね。特にスーツ姿の人が多いですね。このまま、武雄の大楠の方までパワーをもらいに伺いたいと思っています。今年もよろしくお願いいたします。明石宗志でした。